時に、いや、私はお金じゃないんですとか突然言い出したりとか、誰かのために貢献したらいいんですとか言って、やるべきこと、やろうとしたこと、やらない。自分に甘いとか甘えてる、こういうやつはダメだ。でもね、これが実は後回しにする原因なんです。マジで無意味な時間を過ごしてるわけよ。人生逆転チャンネル始まりました。やらなきゃいけないのに後回しにしちゃう。すぐやる人になるための最速メソッド。なんでこんな点数取っちゃったんだろうとか、あんなに勉強して点数が出なかった。成果が出なかったりだとか、失敗したりだとか、うまくいかなかったことに対して自分はダメだって思っちゃうわけじゃん。思いますね。ね、自己否定をしてしまって、そこの状態からね、なかなか抜けられなくなるんだよね。なんでそれが後回しにする原因になってしまうのかっていうと、自己否定すると動かないのよ。マジで無意味な時間を過ごしてるわけよ。だからこそ、なんか自己否定してる暇は全くなくて、自分のあるものに目を向けていくっていうところがめちゃくちゃ実は大事なんです。セルフコンパッション、自分を優しくする力、どこが成長したのかなとか、何ができるようになったのかなとか、私結構頑張ってるじゃん。わからない問題が解けるようになったりだとか、確実に成長はしてるのよ。自分がどこができたのかとか、そういったところをしっかりと見ていって、セルフコンパッションを上げていったの。私は前はできなかったけど、このテスト問題答えることができたとか、わかるようになったって言って、もっと勉強したいってなったのよ。すぐに勉強を取り組んで、テスト勉強をした期間が結果的に長かった。自分ができているところもちゃんと見るというか、もうちゃんと両方見てるっていうことができるようになったら、自分を優しくできていくなと。なるほど。やること全部、私サボりがちなんでできませんでしたとか言ってる人っていうのはキャパオーバーしてることが多いから、そうやってちゃんと自分でできる範囲を知っておくっていうことが大事なので、ぜひね、これやってみてください。